こんにちは。はい。やって。パシパシや。今日は、はい、セブンサイクルズってアメリカのハンドメイドの、まあ、チタンといえば最高峰セブンがあるんですけど、それの、お客さんが多分2年ぐらい使ってもらって、まあ、シクログロスでもうフレームが、まあ、傷んできたんで、それでグランピーペイント彼がしました。ペイントしました。まあ、僕がこれ最終的に組み付けを行ったんですけど、セブンの塗装より綺麗な気がします。あ、ピーピーピーで、これ僕気になったのが、はいはいはい、これって塗装ですか、この、あ、これあの地のチタンの色ですね。でもなんか、はいはい、なんかヤスリ掛けしての跡がないんですけど、これはですね、あの、うん、コンパウンドでめっちゃ磨いたっす。もともとシール貼ってあったんですけど、うん、それがまあボロボロになってて、それ剥がしてもあの、まあ、日焼けとかで跡が残ってたんで、うん、コンパウンドでめっちゃ磨いてここまでやりました。ちなみに元のフレームは、はい、今写真が多分出ると思うんで、こんな、はいはい、こんな写真が出てます。もともとは黒と、でここがホワイトのステッカーだったんですけど、セブンはあのステッカーがすぐパリパリに破れやすいんで、あのこんな感じになってます。こことかすごい細いのに、この辺ちょっと頑張ってですね。こういうのはどうやってやるんですか。こういうのはですね、はい、まあ、パソコンでデータ作ってカッティングプロッターで切ってもらって、はい、最初にペタッて、で、あと上からまあ、じゃあ めちゃ簡単です。簡単じゃないですか。これ結構あの、はい、まあ、最初の段階でステッカー貼るんで塗装が厚くなりすぎちゃうんですよ、はい。なんでまあクリア多めに塗って、まあ、できるだけ段差なくすようにってやってたりします。ちなみにこの色は何色になるんですか。はい、これはですね、これはあの店頭に置いてあるサンプルの色です。クリーム色みたいな感じですね。あ、この辺とかこれ、あ、これもペイント、どこ抜きも入れて、どこ抜きって。で今回のじゃあ、はい、フレームとフォークの、まあ、ペイント代金のいくらぐらいになるんですか。63,000円ぐらい。高い。まああの剥離が今回入って、剥離、剥離になるとちょっと17,000円とかプラスになります。なんで剥離なしとかだったらまあ5万円台ぐらいになります。他なんか苦労したとこってあるんですか。ここが本当に一番苦労したんですね。あのこう、あ、下じゃん。金属なんで、まあ。ちょっとなんか汚れてる部分とのこう、まあ、差をなくなるように削るっていうのが、いや、そのうちこれ中がこうなんかこう錆びてくる、ね、これはならないです、チタンなんで。ならないですか。チタンなんで。チタン、まあ、これは全然大丈夫です。あ、この前あの僕とタケちゃんが喋った YouTube、 僕自分で2回ぐらい見てみたんですけど、僕が喋るの早すぎるんでゆっくり喋ります。まあ、錆とかもただなんか黒森でやっても錆が出ておもろいかもしれないですね。なんかやったら、多分おもろくないです。おもろくないですか。ローカラーとか、まあ、ローカラー実際このセブンのその何ていうんですかね、塗装を剥がしてみてセブンのその処理ってどんな感じですか。そうです、まあ、ツヤはちょっとあるんじゃないの。例えばこう溶接がなんかちゃんとしてるとか。溶接はもう言わなくてもちゃんとしてるんですけど、下地もなんか普通の下地の下にさらにメタルプライマーみたいなのを塗って、まあ、剥がすの大変だったです。メタルプライマーって何ですか。こうメタル地にこうよりこう密着力を上げるための、まあ、下地の下地みたいなのがありますけど、それもしっかり塗ってあったんで、ちょよくわかんないです。でこれの今回のまあ作業代がだからペイントがまあ6万円ぐらいで、でブラケットカバーをまあオーバーホールで新しくしたりとか、でバーテープはあの ESI の今グランピーで押してるシリコンバーテープ巻いてもらって、あとブレーキホース全部交換して、パッド交換、あとチェーン、スプロケット交換して、全部で大体まあ10万円ぐらいになってます。そんな感じです。まあ、これまちょっとタイヤがちょっとバリバリなんで、この秋からまたシクロクロス始め、まあ、シーズン始まるんですけど、その頃にはまたタイヤを新しくしてもらうと思います。だからもしシクロクロスやっててフレームが傷んでるお客さんいたら、まあ、こういう、まあシーズンごとに色変えても面白いかなと思います。あと傷補修とかもやってるんで、今多分傷補修 のページを彼が頑張って作ってるんですけど、多分できないと思うんで僕が一緒に。ちょっと待ってください。作ります。作ります。
じゃあそんな感じで、セブンサイクルズの、買って2年ぐらい経った、シクロクロスのをグランビーペイントしたっていう紹介を終わります。じゃあ終わります。ありがとうございます。髪切った。切りました。